でもね、あれで、古くて捨てるよりさ、捨てることないから、こういう透明に近い油はこういうのに使っちゃえばいいの、もったいないからね。こう、ツーサイクルのあれだ、汚いから。ここは明かりが見えるんだな、ここだけはな、うん、これクランクになってんだよ。そうクランクで、やっぱりこう穴あって、でこうこうやってんだよな。これはやっぱり今度はグリスが入ってて、こういうふうに回って、芯がずれて、芯棒が出てて、でこう、でこうやって、これ動かすんだよね。なんかそうね、そういうあれだね、今だからちょっと残ってるガソリン抜いたんですよ。残ってるガソリン抜いたからね、そうしないとほら、送ってくんないから。だけどこういうエンジンなんか他に使いようがねえかな。なあ、いや使うんだよ。いや、こういうのなんか使えるね。だってここさえ取っちゃえばさ、こうちゃんとぐるぐる回るんだから、ここ取っちゃえばもう回転するんだから、何か動力になったりさ、もったいないよな、本当はな。何台かまとめていくらでやるわ。これ全部これから送るからね、それ用意してるんですよ。米10キロ分ぐらいでしょ、これ売っても。米10キロ分ぐらい。だから、2、3000でしょ。ね。米10キロ分の利益ですよ、こんな何台も売っちゃってさ。掃除するの大変じゃん。いや、ざっとやっとかないと、ほら、やっぱ、ちっとはな。油は落ちるのか、固まってる2サイクルの。おお、そう、これでだいぶ落ちる。溶ける。落ちる。きれいに溶ける。でいい。オリーブオイルじゃめ、贅沢や。おお、だって、ほら、人間がほら、古く。高いだよな。古くなっちゃったから、飲めないから。これはもう、だから、ダメになっちゃってるから、食べられないごまだから。油なんで天ぷら使ったり、もう期限切れちゃったの。あ、期限切れでもう10年前の5、6年、7、8年前のさものだから、まあ使わない方がいいでしょ。だって食べられないんだから。切れそう、だからもったいないからさ。もったいないもん。何でもかんでも捨てないと。そうか、そんならいいよ。そう、バカに綺麗だから、使ったらもっとほら、天ぷら揚げ物やったりなんかやったりだからほら、だって自分で食べられるんだったらいいけどさ、なんか使いかけると色が変わってね、やっぱり使わないや、ね、やっぱね、まあ、そんなの食わねえ方がいいや。